エゼキエルの預言。主は言われる。悪人であっても、もし犯したすべての過ちから離れて、私の掟をことごとく守り、正義と恵みの技を行うなら、必ず生きる。死ぬことはない。彼の行ったすべての背きは、思い起こされることなく、行った正義のゆえに生きる。私は悪人の死を喜ぶだろうか、と、主なる神は言われる。彼がその道から立ち返ることによって生きることを喜ばないだろうか。しかし、正しい人でも、その正しさから離れて不正を行い、悪人がするようなすべての忌まわしいことを行うなら、彼は生きることができようか。彼の行ったすべての正義は思い起こされることなく、彼の背信の行為と犯した過ちのゆえに彼は死ぬ。それなのにお前たちは主の道は正しくないという。聞け、イスラエルの家よ。私の道が正しくないのか。正しくないのはお前たちの道ではないのか。正しい人がその正しさから離れて不正を行い、そのゆえに死ぬなら、それは彼が行った不正のゆえに死ぬのである。しかし、悪人が自分の行った悪から離れて正義と恵みの技を行うなら、彼は自分の命を救うことができる。彼は悔い改めて自分の行ったすべての背きから離れたのだから必ず生きる。死ぬことはない。神の言葉。主は豊かな贖いに満ち、慈しみ深い。神よ深い淵からあなたに叫び、嘆き祈る私の声を聞いてください。主は豊かな贖いに満ち、慈しみ深い。あなたが悪に目を留められるなら、誰が見舞いに立てよう。しかしあなたの許しのために、人はあなたを恐れと飛ぶ。主は豊かな贖いに満ち、慈しみ深い。私には向かう心を捨てて、新しい霊と心を身につけよう。マタイによる福音。その時イエスは弟子たちに言われた。言っておくが、あなた方の義が律法学者やファリサイ派の人々の義に勝っていなければ、あなた方は決して天の国に入ることができない。あなた方も聞いている通り、昔の人は、殺すな、人を殺した者は裁きを受けると命じられている。しかし私は言っておく。兄弟に、腹を立てる者は誰でも裁きを受ける。
兄弟にバカというものは最高法院に引き渡され、愚か者というものは火の地獄に投げ込まれる。だからあなたが祭壇に供え物を捧げようとし、兄弟が自分に反感を持っているのをそこで思い出したなら、その供え物を祭壇の前に置き、まず行って兄弟と仲直りをし、それから帰ってきて供え物を捧げなさい。あなたを訴える人と一緒に道を行く場合、途中で早く和解しなさい。さもないと、その人はあなたを裁判官に引き渡し、裁判官は下役に引き渡し、あなたは牢に投げ込まれるに違いない。はっきり言っておく。最後の1クワドランスを返すまで、決してそこから出ることはできない。クリストに賛美。